ビッグモーター問題、企業の隠蔽体質、裏側を描いた映画を一本チョイスしたいなというふうに思います。池井戸潤原作の7つの会議、坂戸という男がパワハラで訴えられてしまうと。会社が隠し続けてきたドス黒い闇が発覚し、とんでもないことが起こると。一つの歯車が狂うことで全体に悪影響がいってしまう。ビッグモーターで言うと社長の息子ですね。副社長で入ったことにより恐怖政治を敷いてしまったと。除草剤を撒く。本当はダメだよ、分かっていながらもやってしまう。巨悪の根源っていうのは大ボスが一人、ただ巻き込まれてしまった人たちも犯罪の片棒を担いでしまったと。なので、降格か悪いこと働くの二択なんですよね。で、これは7つの会議でも見事に描かれておりまして、不正を起こすやつってのは我々、一般市民が家族のために手を染めざるを得ないという、すべての働く人に見てもらいたい7つの会議であり、リアルになってしまったのがビッグモーター問題ではないかなと思いました。何のために働いてるんだろうかということを改めて考えさせられる。これはぜひご覧になっていただきたいというふうに思いました。